これはコーラを意識してんのかな。ここを引っ張ると。これでロボットモードになります。こうくっついてるやつを引っ張る。はい。これが変形の1手目っていう。これでロボットモードになります。こんにちは、スタルケルです。今回レビューするのはこちらです。ソーダロボットです。それでは見ていきましょう。ということでね、こちら中国で、発売しているおもちゃとなっております。で、こっち右側のこの缶から変形するやつが結構前から出ていて、こっちのペットボトルから変形するやつが最近発売されたやつです。はい。で、会社が、こちら星鋼と書いてシンガンっていうね、会社となっております。で、これは、こういう中国名ですね。はい。で、裏。こんな感じで変形のさせ方が載ってますと。で、4種類あります。で、こっちも、はい、こんな感じで裏に変形のさせ方が載ってあって、4種類ですね。こんな感じで入っているということで、ちょっとね、中身見てみましょう。はい、シンプルに、この梱包、と、この本体だけっていう感じです。で、こっちも、はい、中身は、はい、同じ感じですね。はい、このプラスチックと本体です。じゃあ全部ね、取り出していきます。中身を取り出すと、このような感じになっております。ということでね、1個ずつ見ていきましょう。まずは、この缶の方からね、見ていきましょう。こんな感じになっております。はい。このプリントがね、細かく、ね、されているので、なんか本当の缶のね、デザインみたいになってますね。裏もこんな感じで塗装されてます。この下とか上もね、シルバーで塗装されてたりと、このプルタブとか、この展示みたいなとことかね、しっかり細かく再現されてますね。で、これは、あれかな？コーラを意識してんのかな？はい。で、この青いやつね。これも、なんかペプシとか、そのあたりなのかな？ペソスです、これは。はい、ペソス。はい。これも書いてるね。コロロ。コロロですね。はい。デフォメーションロボット。で、これが、スピピ。スピピだね、これ。これなんだ、スプライトかな？この、オレンジじゃない、レモンかな？の半分が、書かれてます。はい。で、こんな感じで、はい、なってると。なんか、この裏の部分は、高架下に書かれてそうな落書きみたいなね、スプレーで書く落書きみたいなのが書かれてます。はい。で、最後、これが、オレンジジュースとかかな？はい。フィフィダって書いてますね。はい、こんな感じになってます。はい。これあれか、ファンタオレンジか。はい。で、こっちも見ていきましょう。はい、ペットボトルになってます。これね、可愛いですよね。なんかちっちゃくて。はい。で、これもしっかりラベルみたいなのがあったりとか。これロボットって書いてます。これめっちゃコーラっぽいデザインしてますね。はい。で、ここもね、いろいろデザインがありまして、ソーダって書いてます。ナイス。はい。こんな感じで。で、下、上。ね、キャップのこのギザギザとかも、再現されてます。このよく見るとこのクリアパーツだから中身のこの顔が見えて、怖いな。てか顔が怖いな、これ。はい。このクリアパーツで面白いですよね。はい。で、次、こちら。これペプシっぽいやつですね。ロボット。ライク。はい、ロボット。300ミリって書いてるね。はい。こんな感じで、これも、ちょっとね、若干顔が見えます。はい。で、次、こちら。ペプシね。はい。ロボット。レモン。書いてます。はい。スプライト。ソーダって書いてるね。ウォー。はい。これ全部ソーダだね。はい、これも顔がね、見えます。で、最後。はい。ファンタオレンジね。ソーダって書いてます。オレンジ。
スムージーって書いてるのかな ?100% ヒーローかなこれ、ロボットヒーローって書いてるのかなはい。こんな感じでね、はい、プリントされていて、中の顔が見えるという感じですね。で、これ一応武器がね、入っているんですけれども、こっちの缶のやつは、こういう武器が入ってます。で、全部、入ってる武器は一緒です。で、こっちのペットボトルの方も武器入ってて、全部ね、同じになっております。はい。ということでね、はい。ちょっとこの武器を取り出します。ということで、武器取り出しました。このヌンチャクと、小刀と、あとなんだろうね、これ、実手かななんか、忍者が使えそうな武器ですね。はい。で、こっちの、ペットボトルの方の武器はこんな感じですね。小刀と、ちょい長刀ですね。はい。こんな感じで入ってます。じゃあ、早速変形させていきましょう。まずはこちらの缶の方からいきましょう。まずは、ここを引っ張ると、はい。顔が出てきます。で、次、この体を反転させて、この部分も回転させて、はい、裏返すと。で、次、ここ開いて、腕を取り出して、で、閉じると。はい。反対側も、ここを開いてあげて、閉じる。で、足を伸ばしてあげて、はい、ちょっと取れましたが、はい。で、こうやって開いてあげて、で、後ろですね。この羽。これを取り出してあげます。はい。これでロボットモードになります。ということで、これ見て気づいた方いますかね変形手順が、変形のさせ方、分割方法とかが、あるロボットとね、結構似てるというか、ほぼ同じ、なんですけれども、TENGA ロボットっていうのがあるんですけど、あれとほぼ同じですね、おそらく。ここの胸の回転ぐらいかな。これは、その元のやつにはないんで、はい。なので結構その変形方法とかを参考にしてるんじゃないかなと思います。で、武器なんですけれども、こうやってこの指、この4本分が稼働するので、開いてこうやってね、持たせるってことができると。はい。こっちの反対の手にも、このように、ヌンチャクをね、ヌンチャクっていうかなんか、握力鍛えるやつみたいになってますけど、はい。こうやってね、持たせることができると。はい。ね、この体の部分が変わるっていうところとか、ちゃんと変形した感が出ていいですよね。ちょっとグラグラかな。はい。で、こう、跳ね出すところとかね、おもろいですね。はい。こんな感じになってるので、で、他のやつ、この缶のやつはね、もう全部変形同じなので、一気にね、変形させていきたいと思います。ということで、すべて変形させると、こんな感じになります。違うところは、塗装の色とか、あとこの元の缶の、この、プリントとか、あとこの目の表情ですね。ぐらいで、あとは全部一緒で、武器も全く同じだし、変形も同じっていう感じですね。実際に、これ中国の商品ですけど、日本で売ってたとしたら、これ1個買えば、満足かなっていう、商品ですかね。はい。こんな感じになっております。でもこういうなんかね、普段日常的に使ったりね、見かけるものがこうロボットに変形するっていうすごい親近感があっておもろいですよね。はい。じゃあ次こっちのペットボトルの方変形させていきましょう。これはね、おもろいのが1手目
変形の1手目がこのキャップをこう外すってところなんですよね。こうくっついてるやつを引っ張る。はい。これが変形の1手目っていう。これ面白いですよね。このペットボトル飲むとき最初キャップ回しますけれどもね、それが、しっかり変形に組み込まれてるっていうのがおもろいです。はい。で、ここのキャップの、ね、下の部分開いてあげて、でももう結構これおもろいですね。絵面がすごいね。はい。こんな感じになっていて、で、この体を、はい、開いて、あ、そうで、この空洞があるんですよ。こっちにもね、空洞があるので、ここに、こうやって武器をしまえんのかな。はい。あ、しまえるっぽいね。あ、しまえますね。あ、いいですね。こういうのいいね。はい。これもおそらく武器しまえるんじゃないかな。こうやって入れれば。はい。あ、しまえますね。素晴らしい。はい。で、ここから武器を取り出せると。はい。で、まあ回転させて胸にやると。で、腕を開いてあげて、はい。反対側も腕を開いてあげて、あれこれこうか。はい。で、こうやって足を伸ばして、つま先を出す。はい。で、これもなんか背中になんかあるので、これを上に持っていってあげて、なんか、なんだろうね、これ。旗かな背中に。ね。なんか昔の本当に武将とか、ね、日本の武将とか背中に旗やってたけど、あれなのかな。なんか武器も結構日本のね、刀とかそういうのだし、そういうのイメージしてるのかもしれませんね。はい、ということで。これでロボットモードになります。ということで、これ結構ね、変形手順が多くて、ね、まあ割とオリジナリティもあって、面白いですよね。うん。これ結構ね、缶の方は、まあ、変形簡単っていうのもね、良かったんですけど、こっちの割と、おもろい変形するのもいいですね。はい。まあ、このね、ペットボトルのこの口の部分をこう、肩アーマーに見立ててたりとか、ここの開いたパネルをこう、サイドスカートにしてるっていうところとか、結構芸術点高いですよね。で、あと、つま先ちゃんとあったりとか、ね、このキャップが帽子になってたりとか、おもろいね。はい。で、可動もね、この頭動いたりとか、ね、しますと。で、これもちょっと武器持たせてみましょうか。はい。この中から出てきた拳もクリアパーツなのいいですね。で、これは、あ、なるほど。こうやってそのまま持たせるタイプだ。いいですね。この、ね、指が開くっていう可動ね、これそこまで必要ない気がするので、個人的にはこうがっちりね、こうやって固定させられるこの拳好きですね。はい。まあこうやって、はい。ミニ刀とね、はい。ちょい、ね、ちょい刀をこうやって持たせることができると。はい。いいね。この体型もね、ちょっとずんぐりとしていて、可愛げありますしね。はい。面白い。いいね。はい。じゃあ、これ他のね、ペットボトルたちもロボットモードにしていきます。ということで、すべて変形させると、こんな感じになります。はい。まあ、これも例によって、まあ、特にね、造形的な変化とかはなく、塗装とかで、まあ、差別化してるって感じですね。あと目の表情とかね、が違うって感じです。はい。この、まあ、胸のね、色とか、はい、この目とかね、はい、が違いますね。うん。まあ、個人的にはこのクリアパーツってだけで結構ワクワクするんでね、これは嬉しいですね。はい。まあ、ただまあ、これもさっきのと同じ通り、1個買えば満足かなっていう気はしますね。うん。まあ、なんか、もしですけれども、なんか結構ね、日本のね、なんか武将っぽくしてるんで、まあ、せっかくだったらこの角をなんかその武将の兜の形にしたりとか、
なんかそういう顔もね、ちょっと造形変えたりとか、あと武器もその武将にちなんだ武器とかね、なんか火縄銃みたいなのがあってもいいし、みたいなね。なんかいろいろバリエーションがあってもおもろいというか、集めがいがね、あるおもちゃになるんじゃないかなと思います。はい。って感じでしょうかね。今回のレビュー。でもね、これ結構この、節々が結構この硬くなってて、この遊びやすいですね。こっちは結構こうダラーンってすぐ倒れちゃうんですけれども、そこら辺が結構改善されているのかなと思います。なんかこの持った感じの密度感もこっちの方が重い気がしますね。こっち結構こうカラカラなりますけれどもっていう面でも結構やっぱこの新しく発売した方がおもちゃとしてのクオリティは高いのかなと思います。はい。って感じでしょうか。はい。皆さんも何かコメントねとか、好きな飲み物あったら教えてください。僕の好きな飲み物はドクターペッパーとリアルゴールドです。ということで、今回の動画は以上になります。いいなと思った方はぜひチャンネル登録、高評価、X、TikTok のフォローなどよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。スタルケルでした。